これを見たらあなたも相模原にぞっこん。始まります、ぞっこん相模原。この番組は相模原市のことをもっともっと知ってもらうためにワクワクする内容をお届け。2月になり寒い日が続くと行きたくなるのが温泉。神奈川県には箱根や湯河原といった全国的にも有名な温泉街がありますが、実は相模原市内にも温泉があるんです。そこで今回は心も体も温まる市内の温泉施設を紹介します。まずはこちら、富士野地域にある富士野山並温泉。平成9年に町営の日帰り温泉として営業を始めました。ここの山並温泉はですね、特にあの露天風呂が、自慢です。小高い丘にありますので、ほとんど目隠しフェンスがございません。四季折々の自然を満喫することができます。また、ここは中学校跡地だった関係もありまして、露天風呂には多くの桜があります。4月になりますと桜が満開になりまして、お花見風呂を満喫することができます。さらに夜になりますとライトアップもしますので、夜桜見学も、することができるのが特徴です。また富士野地域は以前からロードバイクの聖地としても知られ、元 F1 ドライバー片山右京さんのロードバイクチームのベースキャンプ地にもなっています。山並温泉近くは今年開催される東京オリンピックの競技コースにもなっているため、夏にはオリンピック選手に会えるかもしれませんね。入浴料は3時間で大人700円、子供は350円から。 JR 中央線富士野駅から車でおよそ8分、バスの便もあります。ぞっこん。キャンプやバーベキューが楽しめる青根みどりの休暇村センター内にある日帰り温泉施設癒しの湯。木の香り漂うヒノキ風呂と天然石を組み合わせて作られた岩風呂が室内と屋外にあり、利用客の冷えた体を温めます。特徴はしっとりと滑らかなお湯。ゆっくりとやや長めに入浴するのがおすすめなんだそうです。隣接されている休暇村にはテニスコートやコテージもあり、宿泊しても楽しめる施設になっています。入浴料は3時間で大人700円、子供は400円から。 JR 中央線富士野駅より車で約20分、バスの便もあります。ぞっこん。相模湖にあるリゾート施設、相模湖リゾートプレジャーフォレストの中にある相模湖温泉ウルリ。相模湖の豊かな自然に囲まれた人気の日帰り温泉施設です。この温泉ではですね、高濃度炭酸泉を使った血流促進効果のある、温泉を使っております。サウナや、岩盤浴などもございますので、いろんな、施設を取り揃えております。高濃度炭酸泉は内風呂と露天風呂にそれぞれ設置。また館内にはリラックスできる設備も取り揃え、豊富なラインナップで訪れる人々を癒します。相模湖リゾートプレジャーフォレストで遊んだ後は相模湖温泉ウルリでリフレッシュしてみてはいかがでしょうか。入浴料は大人850円から、子供450円から。 JR 中央線相模湖駅より車で10分弱、送迎バスもあります。大きな温泉街や老舗の温泉宿などではありませんが、湧出量は豊富で源泉かけ流しも楽しめる市内の温泉。お気軽に温泉旅行に出かけてみてはいかがでしょうか。相模原イベント情報。3月28日土曜日、明かりの町小原宿ライトアップ。江戸時代の宿場町の面影を残し、神奈川県下で唯一現存する本陣や街道沿いに暖かく幻想的な明かりが灯ります。昔の街並みに浸り、安らぎのひとときを感じてみませんか。